ベイルートで Elephant Gun、 2曲目がブルース・スプリングスティーンで I'm on Fire、 3曲目がアラン・パーソンズプロジェクトで Time。1曲目のベイルートっていう人は東ヨーロッパとかをやっぱり旅してバスキングしてた人みたいで、すごくエスニックな音がするんですけども、ヨーロッパをうろうろしてた時をすごく思い出す曲調で気に入ってます。アメリカの人なんですけども、2曲目はボスの名曲でして、さっき話したみたいなアメリカのハイウェイでよく聴いてました。めちゃくちゃ合います。で3曲目、これはアラン・パーソンズプロジェクトってピンク・フロイドのアルバムのプロデューサーなんですけども、自分でバンドやったらものすごく栄養あるな素晴らしい曲をたくさん作る人でして、これもまた車で愛聴してます。野村くん一眼ナビゲート、アンテナ Traveling Without Moving、 東京 J-WAVE と大阪 FM802 をつないでお送りしています。 From J-WAVE